こんにちは。ジャズドラムの黒田和義です。そして皆さんご存知、東京事変の畑俊樹くんです。はい。柏餅。あ、そう柏餅なんだ。5月？そういうことか。いやいやいや。あれ昨日桜餅だっけ？昨日桜餅。昨日というか前回。1ヶ月進んだのかな。そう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 。はい。今日はもう皆さんが大好きな、丸の内サディスティックのお話でございますが。もういろんなアレンジでやりすぎてて。何が本当かわかんない。何が本当かわかんないし、やっぱりね、レジェンドカースケさんのノリはやっぱドラム単体では絶対無理だ。だけどそこにはやっぱスーパーベーシストね、亀田さんがいることによって僕のまだまだ若輩ではあるけどそのビート感に寄せてベースを弾いてくれてる。もちろんこのねレコーディングしてくれた方も素晴らしい方なんで、僕のビートに乗せてくれてるから成立しているんだけど、よくねドラムを抜いてステムソフトとかで抜いてね叩いてみたら非常に恥ずかしくなるというね、やっぱり。そうなの？そうなの。やっぱ元がだってカースケさんのドラムを聴きながらみんな演奏してるから後から入れると絶対もうね。カースケさんはね、俺らだって学生の時にだってこの「無罪モラトリアム」って出てさ、みんなで聞いたもんな。なんかなんだこのアルバムって言って。そう俺もだってその頃酒屋のバイトしててラジオで流れてきて、この子は売れるぞっていう話は本人にも由美の子さん椎名林檎さんにねしたこともあるぐらいで、いやもうね本当からさっき話したけど実は8ビートなんですよ、これね。ドンドンタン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 にちょこっとゴーストノートでちょっとハイハットが少しツッタツクツクツツチとかなったりとか、そういうことで少しこうシャッフルした感じを跳ねて聞こえるね、ちょっとね。それをねうまい具合こうその平坦じゃないけどこのいわゆるグルーブっていう言葉を軽々しく使いたくない代表みたいな方なんで、カースケさんすごいよね。そういうとこもシンプルなのにこう展開の仕方うまいし、いやだから星野源のなんだっけ恋ですかね。あれ普通に叩くとすごいあんな風にならんもんね。いわゆるこのこれだけでもう俺ダッサってなるっていうね。おかずがどうとかもうそんなもん本当ね、ビールだよね。ビールだけがもう超高級。ビート感がねやっぱりズレのねタイムのコントロールめっちゃうまいから。そのねクロちゃんはそういうのを理論づけるのはうまいけど、どこに置いてらっしゃるのかなっていうか、もちろんそれを聞いて、それ浮雲くんも参加してて、ギターの浮雲くんは割とふわふわして名前の通りふわふわしてて、長岡亮介って言うんですけど、いいとこにいるのが得意というか、そう別の方はちょっとお名前忘れたけどもそのね、あれでしか生まれない感じね。流行ったしね。僕らの尊敬する川村カースケさんの演奏を引き継いで、もうめちゃくちゃねこう肩に重荷がそうですよ。だからね当然、ソロのライブ、前回も言ったけど東京事変の前に椎名林檎さんのソロの時でやる時は割とこのアレンジでやってたことがあるけど、それ以外は結構もう。みたいなアレンジだったり、サンバでもやってたね。なんかサンバとかサビが。林檎
ゴさんの歌い方聞いたらリンゴさんちゃんとその弾まなくてちゃんといいねスクエアに歌ったりとか、ああいうこうフィットさせる力のなんかね感覚がすごいね、あの人はね。やっぱりお兄様のね、椎名淳平様の影響も強くて、こうバックボーンがねしっかりしてるというか、まあ当然ブラックミュージックって大丈夫？大丈夫なんだよ。ね、黒人さん系の音楽もしっかりお勉強されてるというか、歌も英語で歌ったりとかね、もう本当七変化する曲で、だから。僕のドラムも結構七変化してるんで、まあこの曲1曲ザザッと通して、まあ要はシンプルじゃないですか。ずっと繰り返しの曲なんで、でまあこのいろいろこう変化つけるんで、まあ一番最初のさイントロなんだけど、あれこの間言ってたじゃん。なんかリンゴさんがボーカルブースで、そうボーカルのマイクってすごい指向性あるじゃないですか。だからもう絹ずれとかもめっちゃだからこのワンツーワンダダダドンダダみたいな、あれはリンゴさんがボーカルブースで待合室でやってたやつを勝手にエンジニアが取ってあれを勝手にイントロにしたらしい。それでそのまんま歌い始めるっていうねボーカルブース、待合室っていうかボーカルブースで。待合室ひどいな待ってるねイントロの間。あれは声はあれは亀田さんね。だから本当一発撮りな感じでなんか適当にやってでいっかーってワンツーワンみたいなでふざけて川助さんこれね、タタッとドンタタだけでね、普通にとかじゃなくてやらずこれだけで押していくっていうね、このねちっこいというかこのいい意味の粘り気のある、素晴らしい。俺がやるとタタッとドンタタってなっちゃうんだけど、まああれがまあ僕らも印象すごい強いけどさ。基本はでもベースはずっとさっき言ったみたいな8分音符でドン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 ってやってる上でこの裏がちょっとこうたまにこう弾んでハイハットはね基本これ畑くんが叩いたやつ聞くとちょっと聞いてみましょうか。まあスニアが裏で16で入ってるからそこで弾ませてる感じだよね。こんなに跳ねてんだって今思った。いや跳ねてるよこれは。いや基本跳ねないとこのビート出ないんで、これ僕が叩いたバージョンもあって、さあこれはどちらでしょう。畑くん問題です。音の綺麗さでわかりますよ。どちらでしょうね。あれ荒いね。いやこのさ旗王のやつはさ、これ波形見ると大体俺と同じところにスニアいいんだけど、たまにこう拳が入って1個だけグニュってそれが結構気持ちいいというかさ。まあその波形とかもね、もし見れたらいいね。俺お行儀いいっすね。やっぱりなんか入ってくるんだろうね、その時に。だからなんかそこがハタボーンの良さだよねこれはね。こう要はスネアガのため方がまちまちになると大概はよれって聞こえるんだが、なんかハタボーンの場合は一緒に歌ってるからそこはためてもいいよねってとこが自由にたまる。なるほど。いやありがたいなそれは。
だからこうただただこうやってよれてるだけじゃなくて、本当にみんな波形見せるとさすごいんだよこれ。ね、すごい普通にトップはほとんど一緒なのにさ、スニアだけたまにほら、この距離感この距離感はえげつないな。ここほらほとんど一緒のとこは一緒じゃん、ほぼほぼ同時なんだけど、ずっと同時に行ってるんだけど、たまにスニアだけえげつなく溜めてるところがある。なんだろうね、多分そうだから拳が入るんだよ多分。だからそれがだから多分こうはたぼうファンにはたまらないんだと思うんだよね。だから俺とかはやっぱりこうグルーブって俺の理論的には川助さんもそうだけど、音色とタイミングのズレだと思うんだよね。ジャズとかでもやってると、僕らもレコーディング終わって波形見るとさ、必ずみんなちゃんとこうオンのビートは感じてて、前弾いたり後ろ弾いたりしてて、要は同じとこにいないようにしてるのねみんな。やっぱりクリックとぴったり合うとやっぱり重たく聞こえちゃうから、ベースは前にいるしドラムは後ろにいるんだったらなんかこう次のフレーズにつながってるフレーズだったりとか、クリックを聴きながら演奏するあるなしクリック聴いてないにしても、そのみんながこの全体の中の音があって、そこがやっぱちゃんとしている人たちのレコーディングってそうだよね。クリックがないのになぜかみんなそこへ集まってはいるけど、そこからこう距離取ってるよね。距離取ってる。でこの距離をちゃんとコントロールしてる感じが俺はグルーブだと思ってて、でじゃあ距離だけ取れば、打ち込みの音で距離だけ取ればって言ったらなんかあんまかっこよくなくて、でその距離取った分の音色配分が、こうちゃんと歌があるかどうかみたいなところはやっぱあって、そこら辺がなんかあとはもう横で聞いててももういいですねみたいな。話がだいぶ高度な話になってるけど、ついていけるのかな。ついていってるよ。大丈夫大丈夫。あなたがやってることなんで。そうやってることは簡単。ちょっとビートの解説を軽くしてもいいですか。どうぞ。基本はだから A メロ以外は8ビートなんね。これなんね。これにいわゆるゴーストノートが加わって、ハイハットは今は何もしないですけど。入ることによって、羽が出てくる。だから、16ビートっぽく感じられるけど、基本の大元のビートは8ビートで、ハイハットが細かいことやると。みたいな感じで、それでちょっとずつリズムが展開していってるって、最小単位は本当8ビートだけでよくて、跳ねてる要素の人がいれば、例えばサビとかベースが入ってきて、カメラさんもしっかり跳ねていくんで、この曲もね面白いのが A メロイントロから A メロずっとベースがいないってね、なかなか面白いよね。そうだよね、これいないんだよね。いない。だからそういう時はもう本当ドラムもと歌のソロみたいな感じだから、もう本当ビートね、すごいこうねグルーブっていうことをすごい大事にする方にはおすすめなのかなって。あくまでゴーストノート、ゴーストノートがゴーストじゃない曲ってロックとかね、ポップスではいっぱいあるけど、これはあくまでゴーストな感じ、どんどん多少音量は大きいけど、あくまでもサポートというか、その影になるというか、ちょっとね見え隠れするみたいな音色でやるって感じだよね。A メロに関してはダダダンダンダンにちょっとだけ沿ってるけど、最初の2小節だけダダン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 あとはドンドンタンドンスカドンタンの繰り返しで、多分原曲はそうなんですけど、僕はちょっともう少し歌に沿ってやってるんですけど、どうなってるかな。畑くんの譜面ですが、
まあこんな感じなんですよ。これドラムでやってんだっけ最初ね。出足。でここはだからまあいわゆるその8ビートで、ここでゴーストの音はいちいち書いてないんだけど、ゴーストの音自体はまあ自由に入れつつやって、でここはやっぱりこのまあメロディーとの決めなので、この部分だけ決めて、ここはなんか自由にアプローチの音入れていくって感じだよね。でここ決めして、シンコペーションからのこのパターンでいいってね、ドンタンドンとダッドントンタントンツカドンタンみたいな、このねこのシンコペーションからここを埋めていく、次の頭になんかうまくつなげればまあ結構自由にできるよね。でここはもうまた8ビートのように戻って、まあベースソロのとこはここはどうしてんの？ベースソロのとこ。ベースソロの時は、原曲のカースケさんはライドのカップとかに行ってますけど、やっぱりカースケさんらしいというか、もう常にこう常に行ってる感じじゃないっていうね。全部言ってしまうとなんとなく本当機械的な感じになるし、なんか本当チキチンチキチンチキチン、機械的だしちょっと間抜けな感じになっちゃうけど、このねたまに行く、それでね多少少しライドを割りつつ、こういわゆる周期的な単純な感じじゃなく、こうおのずとこう割れてしまう場所とカップに入る場所を狙ってやってらっしゃったらもう天才すぎるんでしょうけど、多分なんとか歌いながらやってんだろうね。まあここははたぼはどうしてんだ？これもまあ一応そういう間域でやるんだ。このテイクでは一緒に暴れる感じ、言ってはいるけど、もっとくっついて暴れたりもするけど、それもどうだろう、鎌田さんは結構ここはもうベースソロというか、もうこれがフレーズというか、テーマみたいな決めソロ、まあ言ったら決めソロというか、ベースのテーマがここへ来るよみたいな「てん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 でげでんでげでんでげでん」なんでこの前やたら再生回数が伸びた、やつの時とかはもうほぼユニゾンにしていったり。もうメロディアだからもうベースが弾くのはソロというよりかは、これがもうメロディーベースのメロディーだよって感じだよね。だからまあそこにもうだからドラムを合わせに行く感じ。これ今取れるのかな、ベースソロだけちょっと取ってみていいですか？こういう風にやる時もあるよ。長くなってる？大丈夫？大丈夫よ。2段目のそうそう、2段目のアプローチというか、2段目のここのタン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 、この3拍フレーズというか0.75 拍というか、それをで沿っていくっていうのも、まあ一緒にやられるベーシストの方が「いやここはビートキープしといて」って言われたら
別にふてくされずにそれも当たり前のよくあることだし、あいいね一緒に来たねっていう感じでやっても俺はいいと思うし、本当もう多分ねもう下手したらね1000回近くやってるんだろうからね。1000回ぐらいやってるよな、多分ね。ツアーで必ずやってそうだからね。ない時はないでしょこの曲。ない時ないかもしれないね。いやこれは来て丸の下サディスティックやらないって結構みんながっかりするよね。ない時もあったかもしれないけどね、何かしらちょいちょいやるから、まあだからさすがにずっと同じ演奏はしないですし、これはまあ前回とか他の話でもしてるけど、あとはまあアウトロも暴れてる感じね。まあ原曲はメロディオンだったり、あとはメロディオンというか鍵盤ハーモニカだったり、あとスキャット、まあボーカルのフェイクが入ってくるから、カスケさんもそこまで暴れてないですけど、暴れる場合もあるし、まあそれは合法のやつでね YouTube いっぱい上がってる合法のやつで、ね、合法のやつで変なね誰か知らない東京事変チャンネルっていうところで見ていただけたらそれでいろんなね「てってつてっててってつてって」みたいなバージョンだったりサンバボサノバチックなバージョンだとかワッチが「トゥルレンテレッテン」テレレレレレンテレレテンテレレテテテテテテレレレレレレっていうとこから始まるバージョンだったり、いろいろあるんでね。ピアノイントロもあったもんね、確かにね。だから今のやつ。そうだからね大事な話っていうか言うの忘れたけど、まあ日本ではこれをマルサ進行ってね。黒田先生とかだったら何でしたっけ？さっきおっしゃってた。ジャストトゥーバーバース。それより前のなんかジャストトゥーバーバースより前にもあるんだよね。みんなまあこの進行だけで多分世界に何千曲ってあるんじゃないかなというか、まあセッションだったらもうこの進行マルサ進行で。ね、ちょっとやろうよみたいなねいうのはあると思うね。ずっと繰り返しでできるからね、セッションでね。本当コード違うのベースソロ多分ベースがいったから他が変わって聞こえてるだけで基本一緒だと思うんですよね。ベースソロをの音をコードの内声に入れちゃうとコードが変わって聞こえるけど基本は多分ずっと一緒だと思うんですよね。なんでこのねこういう循環コードって申しますね。循環コードって割といろんな捉え方があってドラムってこうだから2小節パターンなのかな、2小節パターンで循環コードでこう割とこうパターンその2小節のパターンをずっと繰り返すっていう気持ちよさもあるし、まあそれをユニゾンしていくみんなとユニゾンしていくっていうのもあるし、みんなが一緒に循環コードをやってるから、ドラムはそこをほっぽらかして遊べるっていう楽しさもあるっていうのが俺の中でこういうね、よくあるって言ったらもう物理にも程がある言い方なんですけど、もうこういうねコードがまあずっと決まってるから、まあだからどういうふうにこれまあメロディーも A メロと B メロしかないから、でまああとはその間奏の部分な、それをどう展開するかみたいなところがまあちょっと面白いよね。だからずっと同じでもいけるけど、まあその A のところはここはベースがなくなってドラムとデュオだけになるっていうバージョンもあれば、結構普通にライブやるとか弾いたりとかもするもんね、ここは。結局リフっぽくしようと思ったらベースがいた方がドラムのリフらしくなるから、まあギターとドラムだけのリフだけのもやったこともあるかもしれないけどね。まあそんな感じ。あとはねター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 って折り返しの時に一拍一拍まあコード進行は一緒なんですけど、ベースの内声がまあだから分数コードになったりするとこう追っかけていったりして多分この3サビの折り返しとか、ここにこ
このとこだけど、てんてんてんみたいな、そこでまあ一泊二泊ダーンダーンダーンタカタタカタみたいな、そんな風にまあちょっとベタにこう支部でこうついてってあげたり、まあ逆にまあジャズとかやったらズッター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 ってずらしたりとかね、ドラマはね、そういうのもできるしね、遊び心というか、まあ歌にも歌じゃなくてベースの進行にこうのまあクリシェしてるわけじゃないと思うんだけど、なんかまあ「ねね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 ねにゃんにゃん」までこうユニゾンしたりとか、次のまたいで、なのでまあこうマルノチサディスティックとかさ、だからこれみんな結構暴れるから、ドラムの譜面書くと真っ黒になってんじゃん、ね、市販のやつだったら、まあみんなこれぐらいしか書かないし、やっぱ毎回それね話になるけど、これで十分だって、本当に初見でこの譜面渡されたら困るけど、俺らこれでやるっすよ。でも本当に、いやでも聞かないとハットライドとか、まあそれはね確かにね、これ何を示してるのか分かんないもんね。しかもここだから四分部足りへん、四分九分足りへんから数合ってへんしみたいな。すいません。いやこういうなんかまあでもこれ初見だとねちょっと情報不足かもしれないけど、まあでも前回も言ったけど、書きすぎるとどうしてもこう下を向いてしまうからね、上を向いて掴みに行くっていう、昨日本当にね。いやだから俺の譜面なんかこれとかもう逆に言うとパターン1個書いたらあと小節数だけしか書いてないやつがあって、でこの間虎でうちの弟子に1曲だけお願いしたんだけど、リハがちょっと間に合わないって言って、で弟子がやってくれる。で譜面送ったらこれでやるんすかって言われてできるだろうみたいな。小節数っていうのは数字で書いてそう、数字しか書いてない8483888みたいな。5選手がない時にてか別にそんなずっとね、だからこう結局まあこう区切れこう旗も書いてるから二重線のところとかにフィルインを入れて区切ってあげたりとか、二重線で雰囲気を変えてあげたりとかするわけじゃん。ダブルバーってめったに使うもんじゃないんだけど、まあポップスでは結構使うよね。ポップスではもう全然ダブルバーがあったらそこでこう雰囲気変わるからまあ同じ継続だったらフィルイン同じようにしてあげるとか、バンプだったり D 面大サビだったりとかね。なのでこういうぐらいの情報量で耳からの情報量を降らしながらやっぱり演奏する方が絶対楽しいし、なんかこう耳からの情報量を増やしながらね。だからその書いてないと何やっていいか分かんないってなると別にドラムってずっと繰り返したらいいもんね。思いつくまではずっと同じでいいんですよ。これでいいわけですよ。ずっとビールがね。ずっとこれでたまに昨日あれうまかったね。もつ煮がうまかった。もつ煮が中辛だけど結構辛かったね。だからたまにもつ煮を俺らしか分からへんの。昨日飲みに行ったんですけど、で普通のビートのこと普通の人はご飯って言うんだけど、この人は必ずビールと言います。いや子供のレッスンの高校生までのお酒が飲めない子にはドラムはご飯だよ、8割7割ご飯だよって、おかずばっかだと困るでしょっていうね、ご飯が美味しく炊けてないとやっぱりドラムって嫌われるし、やっぱりなんでそれをまあ大人の人は何好きなのってレッスンの時は焼酎派ですね、だったらねいい焼酎に合うものをね、それがおかずですよ。でおかずで失敗するぐらいだったら焼酎だけでも十分じゃないですか。そうなんかねおかずばっかやん。ご飯の場所がずっとブワーってやってるみたいなジャズの場合はそれがあるっていうね。ジャズは多分結局その音量のバランスでライドがビートじゃん。だけど俺はそのエルヴィンとかのやつもなんだけど、結局さエルヴィン・ジョーンズの3連っていうのはこれはおかずじゃなくてうねりを変化させてるだけなの。要はこれをこのうねりを変化させだからこれおかずだったら
これだといるこれだとおかずなんだけどいるし多分俺そっち、なんかそれじゃないと音圧に負けたりもするからそう、だからライドがまあメインでこれが要はライドにうねりを要はジャズってさそのソロがあって、でドラムもあるんだけど、ドラムは基本的に対旋律を演奏してるので、相手のがこううねってきたらこの うねりをこうなんていうの波長を合わせてあげて、相手が盛り上がってきたらこっちも盛り上がってあげたり、だからそういうなんかフィルというよりかはなんかリズムのなんかこう波を変えてるだけ。船が通った後に港に波がブワンと湧くのにこうワンとこうついてってあげたりとか、だからサーフィンでもいいですけど、その延長でフィルインするんだよね。そのままうねりのままフィルインの音量に変わってで元に戻るみたいな。分かりやすい。ちょっともう一回だけごめん。全部フィルイン。全部フィルインのは悪い例。いるじゃん。たどたどしくやりすぎ。盛り上がってたらやるけど。これが感想とか入ってもいいよね。ここのベースローなんかは言ってもいいと。たまにやったりとかしてたけど、俺は多分悪い例の方やったな。いやベースローのここのとこはまあなんか米津玄師さんの石若君が叩いてるやつで、あれがこれやってんだよね。こういうこう途中でこの。彼はもうジャズめっちゃうまいからジャズの要素だんだんスネアがなんか2音が減ってきて、だんだんこううねりに変わってって消えてくみたいなのやってんだけど、そういう風なアプローチも全然できるよね。だからここの部分すごいわ。いや分かりやすい。ただね本当ドンペリ入りましたみたいなお酒になってるけどね、クロちゃんの場合は。分かんないけど俺もちょっと。これはもうできるもんねやっぱり。なんかさっき俺がやったのが恥ずかしいな。いやでも本当それで最後はこう波長がこうあってからさらにこうなんだろう跳ね返していくというかこうまあだから叩き合ってるからね。こう高まりもうこっちはもう後半はベースを横目に高まりを表現してるだけで、別にディビデンドが決まりじゃないし、だから譜面でいうところのやっぱりさっきはたぼうがやってくれたところのそのベースの2段目のチャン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 の普天8分音符の部分、ベースローのここかな。そうかね。タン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 、これここら辺から崩しやすいね。ここからちょっとジャズのフレーバーできる人は出して、で思い切り盛り上がってこれがはたぼうですね。この矢印の書き方が。ディミネンドでディミネンドこう山作って盛り上げて投げちゃうみたいな感じが。これがここで休符なんだよね多分ね。といった感じでまあだからこの曲は本当によくできているというか、まあ作曲家がさこうジャズでもあるんですよ。だから、僕がこう例えばスペインって曲してるでしょ。タッタバラバララッタッタッタラとかチックコリアのさややこしい曲、でも曲って超名曲だけど、あの曲って誰がやっても同じ感じになっちゃうんですよ。
その、まあチックコリアの色が出過ぎちゃうみたいな。だからいやもちろん名曲なんだけど、ただそうあれも誰がやってもかっこよくなるけど、あれはサムスカンクファンクのいわゆるブレッカーブラザーズのサウンドになっちゃうじゃん。だけどこの曲なんかそうだけど、多分椎名林檎は背景に見えるけど、いろんなアレンジやってもかっこよくなるじゃん。いやめちゃくちゃ遅くしてもいい。例えばそのサムスカンクファンクってさ、タララダダラタラララでやったらかっこよくないわけじゃん。でスペインとかもあんま遅くするとかっこよくないし、だけどデューク・エリントンとかどんな曲もそうだけど、例えばシージャンドゥーダドゥーダドゥーダダダとかドゥーダドゥーダドゥーダでもラテンでやってもファンクでやっても全部かっこいいし、で誰が料理してもその人のなんていうのパーソナリティは出せるけど、背後にデューク・エリントンがいるみたいな。で俺は作曲家のそのジャズの作曲家ですごい人っていうのは、シンプルな曲書くからどういう風でもアレンジできるけど、だけど背後にその人を感じるみたいなのが、この曲ってまさにこのマルサ進行と言われてる感じもあって、早くやっても遅くやってもめちゃくちゃかっこよくなるし、ラテンでやっても多分これさっき言ったサンバでやったって多分8ビートでやったってかっこよくなると思うんだけど、でも背後にリンゴさんを感じるみたいなのは、これがねやっぱりこう名曲ゆえんだと思いますね。そうだね。わかるその感じは。なんか言おうとしたんだけど忘れちゃってけど、まあということで、いい曲ってやっぱりこう素材がもう新鮮だから、料理がしがいがある。そのままぶつ切りで出してもいいけど、なんかいろいろやってもなんか素材が美味しいから結構ちゃんとこうなんとでもなるみたいな。悪く言うといじりすぎて失敗しがちっていうのもある。そうだね。手を加えすぎて本物の良さが消えるみたいな。さっきやってくれたずっとおかずっぽいご飯みたいな。ああなっちゃうと誰も生きてないというか、結局その譜面にすると一緒だけど、音のバランスと音色のコントロールがちゃんとできると、ここはなんかねすごい僕はうち理論的に必ずその音量と音圧と音の速度っていうのを分離して練習して、大体みんな一緒につまみが上がったり下がっちゃうんで、これを分離させる練習をすると、そうするとさっきみたいないわゆるうねりを作ってるのだ、これがフィルインなんだっていうのは、だからうねりからフィルインに徐々に移行してて、いつの間にかフィルインになってたみたいな感じ。だからそういうのも作れるし。そっか。俺はそこまでの域にまだ達してなくてね、フィルインのための助走みたいな。その話はまた違う曲でもやろうかな。まあでもなんかその結構これ喋ったよ。はい、よく喋ったと思います。いいと思う。マルサ進行でいっぱいあるし、リフものとして扱える曲だと思うし、もうこのコード進行で歌詞変えてメロちょっと変えるだけでオリジナルができますから。そうですね。変に AI とかに頼らずね、最近 AI に頼んだらめっちゃできるかもしれないね。逆に言えば。マルサ進行でね作ってくださいってね、すごいからね。まあでも本当にね、料理しがいある曲なので、この譜面はこの旗と式直筆譜面はですね、メルマガ登録か LINE 登録してもらうと、シリーズでもうちょいちゃんと書こうかな。まあいいけど、いやこれがいいんで、ね、はい、というわけでダウンロードできますので、ぜひ登録しておいてください。畑くんからのなんか音楽物申すみたいなメールも届くかだと思いますので、結構コメントしてくれたら書くんでね、俺。そうじゃないよってことも書くし、でも落ち込まないで、落ち込まないでじゃなくて遠慮なくいろいろ書いてください。はい、ではありがとうございました。畑俊樹くんと黒田和義でした。ありがとうございました。柏餅。ありがとうございました。ありがとうございます。また長くなっちゃった。
乗車